こんにちは、ナビゲーターの佐藤美希です。さあ、ただいまの時間ちょうど5時を回ったところです。どうしてこんなに朝早くから取材を始めているのかと言いますと、じゃん、こちら今回の浜ナビは機関士横浜との連携なんです。恒例機関士横浜との連携企画、今回のテーマは横浜市中央卸売市場、市場で働く人々の姿、新たな取り組み、そしてとっておきのお魚レシピに卸売市場の歴史などなど、機関士と連携した今回の浜ナビです。そうなんです。ということで朝5時からのスタートとなりました。今回の浜ナビはプロが支える浜の食文化を横浜市中央卸売市場本庄の水産部からナビゲートしたいと思います。東日本初、国内3番目の中央卸売市場として昭和6年に開場した由緒ある横浜市中央卸売市場。そこには我々の想像を超える魚の美味しさの奥深さを支えるプロの仕事がありました。魚文化を守るべく奮闘する市場のプロと料理のプロ、今回は魚文化の奥深さを深掘り、まさに目から鱗が落ちちゃいます。さらに林市長のスペシャル対談も特別公開。横浜市は人気アニメシリーズプリキュアとのタイアップを発表しました。横浜市とプリキュアは2012年にみなとみらいが映画の舞台となって以来、観光や子育て施策など様々なタイアップを行っています。今回はシリーズ誕生15周年と映画公開を記念してパレードなどが行われます。横浜市の最高顕彰である第67回横浜文化賞の受賞者が決定しました。芸術、学術、社会福祉、医療、産業、スポーツ振興などの文化の発展に尽力し、その功績が顕著と認められたご覧の方々が受賞しました。浜ナビ、今回はプロが支える浜の食文化を横浜市中央卸売市場を通してナビゲート。あ、もう結構人がいますね。わあ、すごい。いや、横浜のこういった市場、こんな朝早くから皆さん動いてるんですね。いいのかな、こっち迷っちゃいそうですね。あ、ずっと奥もお店ですよ。どこを曲がっていいか分かんなくなっちゃいますね。市場の朝は活気にあふれています。素人がうろうろしていると危ないですよ。ということで、右も左もわからない我々を今回案内してくださるのはこちら、坪倉義和さん。おじいさんの代から市場にお店を出しており、現在は組合の広報 PR 担当として情報発信をしています。大都市横浜の食を支えるこの市場には、全国各地からさまざまな海の幸が集まってきます。で、あの辺が、はい、五島列島。五島列島からも届くんですか。この辺が五島列島とか、あとその辺は小笠原、神津島とか父島とか。あ、本当だ、書いてある。ね、まあ、とにかく全国各地から。もう一回今日は忙しい時間帯が終わっちゃったんで、4時半からの競りがあったんですけど、すでに全国から集まった魚の競りは終わってしまったとのこと。しかしそれで終わらないのがこの市場の大きな特徴なんです。で、今ちょうどこのついたのは、はい、何ですか。平塚から魚がついてますけど、これはあの午前1時2時に定置網に入った魚を選別して横浜市場に、持ってくる。追っかけって言って、まあ、2番競り、4時半からの競りをこう追っかけるようにしてまた入ってきて、でこれをまたみんなで競る。
一番競りが終わり、一段落ついた競り場の雰囲気が再び活気づきます。追っかけの競りが始まりました。この市場の最大の特徴は、全国から集まった魚の競りが終わった後に、近隣の漁港が夜中に取ったばかりの地魚をそのまま持ってくる追っかけがあること。東京湾、相模湾に多くの漁港があり、地魚の鮮度には絶対の自信を持つ横浜市中央卸売市場だからこその競りです。中区の本牧、金沢区の小芝、小芝から今結構魚が多いです。本牧も結構多いですよ。だから知られてないけど、その横浜の海とか、まあ東京湾というか、まだまだ相当豊かな場所ですね。そうなんですね。競り場を後に向かったのは、競り場からこちら側は、こっち側が、要は、まあ、消費者の味方代表の、仲卸の棟ですね。じゃあ坪倉さんのお店もこの ありますよ、中にあるわけですね。競り落とした商品を飲食店などに販売するのが仲卸の仕事です。坪倉さんはおじいさんの代から続く仲卸の2代目。この仕事に誇りを持っています。そんな仲卸に絶対欠かせない力、それは魚を見る目、目利きだと坪倉さんは言います。そんな目利きについて、坪倉さんが一目置く人物が、あのおじさんが目利きの一人であります村松さんです。おはようございます。横浜市場の目利きの第一人者、浜の目利きの第一人者、仲卸村松の村松進さん。小学校から父親の店を手伝い、中学高校は朝4時から魚をさばき、7時まで競り場を手伝ってから登校したという、まさに横浜市中央卸売市場の申し子とも言うべき目利きの達人です。よく目利きっていうのは耳にするんですけれども、実際目利きってどういうことなんですか？味に違いがあるんだよ、同じ魚に見えて。だから例えばお刺身したいときにはお刺身用の味で、でフライ用にしたいとか焼き芋にしたいっていうような時の味はそれなりの味がある、だからそれをちゃんとに見極めてお客さんに紹介していくってことなんだ。目利きの達人 ABC、 まずは鮮度。私たちが市場に求めるのは何といっても新鮮な魚でも、新鮮ならいいというわけでもないんです。新しい時っていうのは身はまだ硬いから、焼いても全然うまくない。芋のした時に弾力がありすぎてまだ硬直してないから煮汁が乗らない。煮物、焼き物を考えているお客さんにはあえて新鮮な魚は勧めません。魚の味を変えるのは鮮度だけではありません。どんな餌を食べて育ってきたか、目利きはそこも見分けます。エビばっかり食べてる味、味っていうのは、水分が少なくて身が硬いわけ、で逆にシラスばっかり食べてるのは、水分が多くて身が柔らかい、どんな餌食べてるのかなっていうのを外見から見極めていくわけ。わかるんですか？わかる、それはわかる。その魚の見た目で？見た目で、味なんかはもう完璧にわかる。これとこっちの味、もうこっちのはもうこの時間だからなくなっちゃったんだけど、一見するとまあ大きさの違いはあるんだけども、色は同じですよね。丸き同じように見えるんだけども、こっちはエビが多いの。こっちがエビを食べてる、水分が少ない方、そう、水分が少ない味で、こっちがシラスが食べてる。そうすると、じゃあ、エビを食べてる、水分の少ない味ってどういう料理に向くのかなっていうと、大体お刺身に向く。でこれを大体ほとんど寿司屋さんが買っていくわけ、お刺身用に。で、もう一つのシラスばっか食べてる味っていうのは水分が多いから、例えば酢の物にしたりとか、ちょっと締めて使ったりとか、一番向くのはアジフライ。フライなんですね。水分が多いから
フライにするとふかふかに揚がるんです。ここでアジの刺身の食べ比べ。一見全く同じに見えるエビを餌にしていたアジとシラスを餌にしていたアジ、佐藤さんよく味わってください。もう食感でわかると思う。食感も違うからやっぱ硬いのと柔らかい水っぽいのってなるから、はい、じゃあ食べてみる。さあまずこちらのアジから、うん、おいしい。おいしいのは当たり前だからそうですよね。ねっとりとしていて、うまみも感じる。うまみも感じる。でもう一種類の食べてる。はい。こちらいきます。こっちの方が柔らかい。違いがわかるでしょ。うん。見た目は同じなんだけども、あそこで見た時もまるっきり同じように見えるんだけれども。これだけの差がある。うん、こっちの方が美味しい、うん、で合ってます。そう。ああよかったでこっちはねっとりってイコールその水っぽいって感じでしょ。こっちよりも全然だからこれはアジフライとかにすると、ふんわりする、はい、恐るべき目利きの力。彼らは我々の想像を超えた魚の美味しさの奥深さの中で仕事をしているんです。魚っていうのは漁師プロが取ってくるわけだよね。で自分たちがそれを受けてまた料理人っていうプロに売るかな、プロから買ってプロに売る。だから自分たちはどうしてもプロ以上の知識を持たなきゃいけないってことなの。それが仲卸の仕事、基本的な仕事。世代を超えて伝えられてきた仲卸の目利きの力。こちら久保田さんはその継承者の一人。坪倉さんが絶賛する若手の目利きです。彼の売り場がなかったら横浜の市場に来る意味がないというそういう人もいるぐらい。へー。そのぐらい僕にとっても誇りが持てるっていうふうに。久保田さんに絶対の信頼を置いている料理人がやってきました。この日仕入れたのは久保田さん目利きの見るからに美味しそうなサンマ。この常連さんは深夜にお店を閉め一旦仮眠した後市場に足を運んでいます。最高の食材を求めるプロだからこそのこだわり。まあ来る人はねみんなそうですよ。まあ、片付け終わって、まあ、こういった朝一やっぱね、いいものを欲しい人は、はい、市場から戻ったばかりのお店にお邪魔しました。あじきさんも料理人でいらっしゃるから、はい、きっと目利きもできると思うんですが、はい、やっぱりその市場の目利きっていうのは違いますか？全然違いますね。俺はもう僕ができる目利きっていうのは所詮素人の延長なんですよ。中尾さんの目利きってもう本当にプロ中のプロっていうんですかね。久保田さんはもう抜群の目利きしてますね。素晴らしい魚ばっかり仕入れてます。例えば、どういう時にそれを感じるんですか？さすがだなっていう。とりあえずおすすめされた魚を大体買うんですけど、もう外れたことがないっていうか美味しいものしかないですね。絶大な信頼を置く目利きのプロから仕入れた最高の食材を使っての料理はプロの料理人としても楽しい作業です。おそらくお得意様はお寿司屋さんが多いと思うんですけど、うちみたいな洋食作るところにはこんなのいいんじゃないですかって提案してくれて、それがもうすごくマッチするんで、珍しくていいものとかも置いてたりするんで、その時にはもうお客さんも喜んでくれますし、僕もやりがいありますし、やっぱいい食材が入るとやる気出るんですよね。もうワクワクしますし。完成したのは目利きのプロと料理のプロの幸せなマリアージュとも言うべき一品。さあおしゃれなお料理に大変身しましたね。ありがとうございます。こちらは、こちら炙りサンマのカルパッチョ赤ワインの肝ソースっていう料理です。
やっぱりこのソース、新鮮なサンマだからこそできるものなんですか？そうなんですよ。サンマが新鮮ってことは、肝も新鮮なんで、肝が新鮮だからこそできる料理なんですよ。まさにじゃあ、肝が肝なんですね。ちょっと楽しみですね。いただきます。おいしい。ありがとうございます。まずね、脂がとろけますね。甘みがすごいある。あ、そうなんですよ。ね、肝のソースも確かに変なこうえぐみですとか苦みがほとんどなくて、すごく濃厚なソースなので、よりこうサンマの脂とマッチして広がりますね。ありがとうございます。目利きのプロと料理のプロのマリアージュメニューに、さらに白ワインをマリアージュすれば。いただきます。油がね、残っているうちに。あー、合う。まさにこのワインとサンマもマリアージュが。あー、いいですね。本当至福のひとときという感じがします。市場に通い詰めるからこそ実現できるコスパの高い極上の味、あなたの魚の価値観が変わるかもしれませんよ。仲卸の抜群の目利き、それを聞くことができるのはプロだけじゃない。毎月第1、第3土曜日午前9時から11時は一般の人も入場か。魚の知識を深めるチャンスです。機関士横浜で毎回人気となっているのが、横浜と縁のある著名人と林市長との対談コーナーです。今回は法政大学総長の田中裕子さんとお話しされています。その一部をご覧ください。今日は本当にお忙しい中ありがとうございました。よろしくお願いいたします。もうあの法政大学の総長になられて何年になりますか？5年目ですね。はい、いや、私そのニュースを拝見した時に、はい、いや素晴らしいなと思ってね、こういうふうに改革すべきだという思いはね、だいたいどのぐらい抱えて教授とか指導なさってたんですか？やはりそれまで大学ってどこの私学もそうだったんですが、どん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 その受験生は増えていくと、で定員もある時期は増やしてきたんですよ、と校舎も増やして、でいろんなところに校舎を作ってっていう拡大路線をずっとたどっているんですよね。でだけれどもやはりその少子化がもう分かっていたと、今までのやり方でいいのかっていうことがありました。財政基盤大変気になってましたので、長期ビジョンを作らなければ、で長期ビジョンの中で一番最初にやったのはブランディングなんですね。やはり法政大学が今まで持っているもの、新しいものである必要はないけれども、今まで積み上げてきたこと、あまり世間に知られてないだと、でそれをちゃんと外に知らせる、そのためのブランディング作業というのが必要で、大きく何かを変えるというその前に現状をきちっと掴むっていうことですよね。しっかり検証してですね、そういうことを心がけてきましたね。いやでも先生もそれ完全にマネジメントですよね。非常によく似てるんですよ。やってきたことが大変恐縮でございますけど、私は今ちょうど9年目なんです。ほぼ9年終わりました。この8月いっぱいで9年間やったことになるんですけど、先生が取り組んだこととほぼ一緒じゃないかなと。ブランディングっていうこともすごくやらせていただいたんですね。だから残念だけど豪華客船が港に泊まっても、あまり横浜にいないで東京の方行かれちゃう。なるほど。横浜にいてよかった、もうここにいたいって思わせるものは一体何でしょうってことを今ずっと話してますけど、それやっぱり何度も繰り返し来たいっていう、やっぱりソフトのコンテンツがないっていうことだったんです。だからそれまさにブランディングに共通してると思いますし、あとはやっぱり私が最初にこちらに入ってきた時に先生おっしゃったように、
まずその現場の状況をまあお支えするというか、気持ちよく働いてもらうということを大切だということを思いましたけど、やっぱり一つ一つ結果を出して見ていただくということがすごく皆さんの心を開いてくることだと思うんですね。そうなんですよね。ですからやっぱり独断でやるっていうのは大変、今の時代って危険なことなんですよ。できないですよね。できないし、こう眼差しが一方的ですとね、やっぱ狭くなってしまいますから、今いろいろな方向から物事を考えなければならない時代に来てますのでね、やはりいろんな方の意見を聞く、それから特に現場の意見ですよね。で今あれやれこれやれって言うだけだと、どんどん現場が詰まってっちゃうので、そうですね、周りの方にやってもらわなきゃならないと、だから私もよく上司でいても部下に弱みを見せなさいってよく言うんです。でこれは私はできないから助けてください、でこれは本当によくできてて私には気がつかないことでした、ありがとうございますっていうのね。だからそれは全くちょっと失礼なら田中先生がお上になったことにあまりにも似てるので、私もよく弱みを見せます。そうですよね。弱みだらけなので。いや、みんなこう手伝ってくれますよね。生まれ育った横浜の街の環境は田中さんに大きな影響を与え、それは今も続いているといいます。先生は生粋の浜っ子なんですね、はい、で横浜でお生まれ育ちなんですが、どのあたりで西区久保町とニコニコ商店街って昔、今そう言ってるかどうかは知りませんけど、保土ヶ谷の方に向かってずっとこう商店街が伸びてるんですね。でそこの商店街の裏棚です。長屋、長屋、で本当に隣にくっついてこうあったんですか。そうです、生まれて育った時はそうです、うん、隣の家とは壁一枚江戸に通じてますね。あ、もうその頃にですから、長屋の生活ってどんな生活かっていうのは分かってましたね。肌で分かってましたね。だから夏ですと当然クーラーがないから、全部開けっぱなしなんだけど、全ての家がともう何をやってるかなんて見えてしまうし、全部聞こえてしまいます。私はそこの長屋の雰囲気とても好きで、それで祖母がまだいましたから、生まれて7年ぐらいは家族5人で6畳と4畳半ぐらいの小さなうちに家族5人で住んでたんです。それはとても懐かしいし好きだったんですね。私に限らずその横浜出身の人たちが集まると、例えばね、神奈川出身って言わないんですよ。私横浜出身って言うんです。つまりみんな誇りを持って、ね、これはどんな環境で育った人も同じように、自分が横浜出身であるということに誇りを持って言いたがるっていうんでしょうか。あ、そうですか、嬉しいですね。その気持ちはとても分かりますね。例えば、野毛などやっぱり変わらないですから、すごく懐かしい。すごい人気なんです。そうでしょう。もうね、大変な人気。ちょっといらしてみてください。もうね、はしご酒ですよ、みんな。これからも頑張ってまいります。ありがとうございます。お二人の対談の続きはもちろん、横浜市中央卸売市場に徹底的にこだわった機関紙横浜は、ご覧の場所で購入することができます。さらに番組をご覧の中からこの機関紙横浜の最新号をプレゼントいたします。応募方法は番組の最後にお知らせしますね。いつもたくさんのお便りありがとうございます。今回は大磯町の佐藤さんからこんな情報をいただきました。先日の放送で文房具の話題を募集していると知りました。野毛のゴールデン文具は高額な書道道具なども扱い、一見の価値があると思いますということで、こういった情報大変助かります。早速こちらのお店にもリサーチかけてみたいと思います。佐藤さん、ありがとうございました。情報をお寄せくださった佐藤さんには番組特製クリアファイルを差し上げます。皆さんもどんどん情報をお送りください。お待ちしています。今回は横浜市中央卸売市場本庄の水産部からお届けしてきました。だいぶ空も明るくなってきまして、市場も落ち着いてきたところです。いや、本当に長年の経験から生かされた正しい目利きの仕事、本当にかっこよかったですよね。こうした市場のお仕事を知ること、そしてこの市場のお魚を取り扱うお店が増えること、さらに私たちがそんなお店でお魚を食べることで魚離れを止めるきっかけになるのではないでしょうか。番組でも紹介した機関紙横浜最新号を抽選で5名様にプレゼント。
皆さんふるってご応募ください。